こんにちは、しーまゆです。今日は理想の社会貢献についてお話ししていきたいと思います。理想の生活シリーズについてはこちらの食生活の動画でその背景をお話ししているので、まだ見ていない方はそちらもご覧ください。このシリーズは夢を詳細に描くことによって理想を現実化することを生りにしているコーチや経営者の方に役立つと思っています。一緒にコンフォートゾーンを広げつつ理想を詳細に描いていきましょう。今日はマズローの欲求段階の一番上、自己超越欲求についてです。 SDGs で言うとどの目標にも当てはまるといえばそうなんですが、9番産業と技術革新の基盤を作ろう、12番作る責任使う責任、13番気候変動に具体的な対策を、14番海の豊かさを守ろう、15番陸の豊かさも守ろう、16番平和と公正をすべての人にの目標をメインにしたお話です。いよいよ理想の生活シリーズ最終回です。抽象的で大きな話になってしまいますが、社会貢献に興味のある方はぜひ最後までご覧ください。ほとんどの人にとって何かしらの気づきがあると私は信じています。それではまず現在の日本の社会貢献事情と私の過去の体験をお話ししていけたらと思います。今までの日本は利益や経済成長、物の豊かさ優先で環境問題や経済格差といったことほとんどが後回しにされてきました。気づいたらやばいとなってようやく SDGs や ESG 投資といった言葉がメディアで取り上げられるようになり、多くの企業が自社でも取り組み始めましたよね。社会課題を直接解決するための事業を立ち上げているスタートアップも増えました。皆さんも普段の生活で SDGs というワードを目にする機会が増えたのではないでしょうか。でもその一方で自分の生活で精一杯で人のこと考えてる暇なんてないという人も多いのではないでしょうか。また今までの古い価値観や習慣から抜け出せず、原材料や作られ方よりも値段が少しでも安いもの、今まで買っていたものを無意識に選んでいる人も多く見受けられます。知ってはいるけど行動まで移せていないというのが日本に住んでいる人の現状なのではと思います。さらに SDGs というワードに関して言うと、とりあえず言っとけばいいよねみたいな風潮だったりとか、これは本当にエコなのかとか、そもそも地球温暖化は起こっていないのではといった様々な否定記事が多いように感じます。オリエンタルラジオの中田敦彦さんがサステナブルブランドを始めた時、そんな原価じゃやっていけないよ、やめた方がいいという意見が多くあったと聞きます。利益とのバランスの難しさも今の日本で社会課題を解決するためにはぶち当たる壁だと言えます。私はというと、以前の動画でもお話ししたことがありますが、地球環境問題に興味を持ったのは小学生の時でした。ちょうどその頃愛・地球博が開催されることになったタイミングだったんですが、自然破壊になるだけだからやめた方がいいという作文をして事務局に送りつけたのを覚えています。小学生の自分では何もできないという無力感から生きているだけで罪になると感じ、夜布団に入りながらどうやったら誰にも迷惑をかけずに死ねるかを本気で考えたりする頭のネジが外れた小学生でした。そんな私は家族にもよく社会の理想論を語っていたため、父親から「お前は甘い、社会を何にも分かってない」と何度も言われました。それでも諦めきれなかった私は大学生の時 NPO 法人の学生事務局で地球温暖化の啓蒙活動をしました。でもこんなんじゃ人の行動は変わらないと痛感します。そして NPO の人たちは自分たちの生活が厳しいという実態を知ったことで NPO で働くことへの希望を失いました。そして今から6年前に独立してから模索しながら社会課題を解決するための仕事を少しずつしてきましたが、まだまだ分かってもらえないことばかりです。志を熱く語ろうものならすごいですねって終わるし、科学的根拠は何とか大丈夫宗教と言われるし、そもそも話半分にしか聞いてもらえないことがほとんどでした。この2年ほどでようやく SDGs といった言葉が普及したことで多少は理解してもらいやすくはなったかなという感じです。それでは次にこれからの理想を考えていけたらと思います。皆さんの理想の社会貢献ってどんなものでしょうか。先ほどお話ししたように少なくとも知ってはいるけど行動まで移せない状態は脱したいものですよね。行動しなければ何も変わらないので、自分が苦しい時は誰しも自分のことで精一杯ですが、どんな人でも片隅には人の役に立ちたいという欲求があるのが人間なんだと思うんです。それが承認欲求のこじらせバージョンのことも見受けられますがね。さていきなりここでクイズです。人のためと書いて何と読むでしょうか。答えは偽です。よく偽善者だとか言いますが、まさにその通りで、自分よりも人を優先するのは偽善者だと思います。
私はザ偽善者だったんですが、本当にバカみたいに苦しかったです。自分を幸せにできていないのに人を幸せにできるはずがないんですよね。だからこそ自己犠牲は社会貢献ではないと思っています。 NPO の活動やボランティア、寄付といった行為は一見素晴らしいことですが、残念ながら私は自己犠牲に近いものが多いように感じます。自分自身のエネルギーも時間もお金も全てが有り余っている富裕層が財団を立ち上げるのは問題ないと思いますが、そうでないならば今の資本主義社会で対価を得ないやり方はある意味で破綻しているのではないでしょうか。そして実は被災者、重い病気や障害を持った人たち以外の自分で何かしらできる人たちへは何かをあげるよりも教育する方が重要だと私は思います。魚を与えるのではなく釣り方を教えよという格言がある通り、お金や物を寄付するならそれを得る方法を教えた方が圧倒的に相手のためになると思っています。だからよく発展途上国に学校を建てるなんていう話があると思いますが、ただ寄付するよりも本質的だと私は感じています。ちなみに社会貢献に関する教育というのも実は過去には存在しています。日本は戦後に教育が大きく変わったという説があり、今は知識を与える知育が中心ですが、もともとは徳育というものが大きな割合を占めていたらしいんです。また欧米には身分の高い者は社会的責任を果たす必要があるというノブレス・オブリージュという言葉がありますし、インディアンには7世代先を考えて行動してきた伝統があると言います。でも今の人は自分のことで精一杯だったり、自分の利益しか考えられない人が本当に多いなと思います。自分ごとの範囲が圧倒的に狭いんですね。自分ごとの範囲が狭い人が自分ごとの範囲を広げるためには、まずは徹底的に今の自分ごとの欲求を満たすことだと思います。タワマンに住みたいとか、高い時計をつけたいとか、ブランドバッグが欲しいとか、高級料理を食べたいとか、そういうのを全部徹底的にやってみる。そうしてみて初めてそれ以外のことに目を向けられるようになるんだと思います。ちなみに頭のネジが外れている私もさすがに宇宙貢献までは考えられません。だってまず地球が死にそうなんですけどって話です。でも宇宙人で自分の星のことは解決していて宇宙貢献をしている存在というのはいると私は信じています。ということで、今までの長い話を踏まえて、私は自分の行動や選択全てが社会貢献になるような、そんな生活や仕事がしたいと思っています。社会課題を本質的に解決する事業や教育を全力で応援するし、そういった事業をしている本気の人たちをつなげたいと思っています。そして大きな経済を作り、資本主義さえも変える、競争じゃない競争の社会を作る。ものすごく抽象的で大きい話になってしまいましたが、これが私の夢です。この夢のためにもこの YouTube では皆さんが少しでも選択や行動を変えることで社会を変えていけるように、本質に迫る話をたくさん取り上げていきたいと思っています。 NPO 法人や寄付の実態、 SDGs やオーガニックなど言葉の乱用と裏の実態、社会課題を本当の意味で解決する方法とサービス、今までの社会の何がいけなかったのか、環境問題や差別、貧困などの実態、愛や魂を語ると宗教だとかキモいとか言って思考停止してしまう理由、こういったことをド直球で取り上げ、熱い議論を交わしていきたいと思っています。さていかがでしたでしょうか。みんながまず自分のことを幸せにしつつ、みんながお互いのことを思いやって行動できるのが理想という結論で締めたいと思います。毎度のことながら幸せになりたくないというド M の人や、今のままがいいという保守的な人でなければ当たり前すぎる話だったかもしれませんが、何かしら新たな発見やアイディアが得られていたら嬉しいです。最後に毎回恒例のステータスウィンドウをチェックして終わります。いつもお話ししている通り、 SDGs レベルは話題にしたらレベル1アップ、実践したらさらにレベル1アップ、そして一つの行動を継続的に実践し続けていたらさらにレベル1アップ、一つの行動の継続的な実践をやめたらレベル1下がるというルールで更新していきます。今日は9番産業と技術革新の基盤を作ろう、12番作る責任使う責任、13番気候変動に具体的な対策を、14番海の豊かさを守ろう、15番陸の豊かさも守ろう、16番平和と公正をすべての人について話題にしたので、9、12、13、14、15、16番が
レベル1ずつアップです。やったー。はい、ということで今日は理想の社会貢献についてお話ししてきました。ここまで動画を見てくださってありがとうございました。この動画が良かった方は高評価をよろしくお願いします。またこのチャンネルでは人にも地球にも優しい社会を作るための考え方やサービスを紹介しています。そういったことに興味がある方はぜひチャンネル登録もよろしくお願いします。また仲間も募集しています。詳しくは概要欄をご覧ください。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。